だになれないんですけど、なんで手こういうふうにしなきゃいけないのかよくわかんないんですけど、バレエの場合あおうって言うんですけどね、なんかちょっと自分がバカに見えるんです。なんかバレエバカにしてるわけじゃなくて、これがなんでこんなことしなきゃいけないのかなって、あなたあおうって言うんですけどね。そんなわけで、ただダンサーになっても長いんでダンサーになります。今度はバーレスクには一生懸命稽古してるんですけど、インストラクター募集J28 スタジオ、インストラクターでね、成功する人成功しない人がいるんですけど、今ですね、自分自身でも PR できないと集客がなかなかできない時代ですね。僕海外の劇場と契約するときに大体ソーシャルメディア持ってますかって聞かれるんですよ。また去年からニューヨークで舞台やった時なんかは契約書の中に Facebook やってますか Twitter やってますかってあったんですね。でそのようにして自分自身にも放送局っていうのかな、ソーシャルメディアを持っていった方がより自分のブランディングになると思います。いい先生必ずしも人が集まるわけではなく、そういうことを使いこなせるかどうかっていうのもあると思うんです。でそしてステージに立つことでブランドもまた上がってくるのでこれでも何でもいいんでこれでもいいし、これでもいいし、ちょっと僕ね最近こういうのを凝ってるんですよ。これはロッキングってタタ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 ってこういうのが好きねそんなわけでインストラクター募集ふざけていますがすみません。J28 スタジオアットホームダンススタジオ